ベイル様、見つけましたよ。見つけましたって、私を探していたの？そうです。そのご様子だと自覚されていないようですが、お一人で街を歩かれるのはとても危険です。危険？どうして？この街にいるのはみんないい人よ。そうは言っても俺たちがしたことを考えたら仕返しをしようとする人がいるかもしれません。その時は謝るしかないよ。だってそれだけのことをしたんだから。謝っても済まなければどうするのですか？もしベイル様の身に何かあったら。私は子供じゃないんだよ。自分で何とかするよ。だからもうついてこないでね。待ってください。私は一人でやりたいことがあるの。言ってしまわれた。ベイル様はご自身の状況が分かっておられるのだろうか。ベイル様、ついてくるなとは言われたが、見つからないようにして監視だけでも。ベイル様にもしものことがあってはマロンに申し訳が立たない。モーブ、ついてきてるのバレバレだよ。ベイル様。もうそんなに私のことが信用できないの？そういうわけではありません。俺はベイル様が心配なのです。もしお怪我でもされては、俺はベイル様の騎士失格ですから。モーブは騎士の前に大切な友達だよ。だから心配するより信用してほしかったわ。俺のことを友達だなんて恐縮です。ですがそう言っていただけるなら、せめて町へ出歩く理由を教えてください。友達のことを理解できないのは悲しいです。罪を償うためだよ。私のせいで大勢の人が傷ついたから。町に貢献できる何かを探してたの。ベイル様、それならなおのこと俺が必要ですよ。俺も宿の一人として罪を犯しました。だから償いをしたいという気持ちは同じです。どうか孤独にならないでください。俺とていた場所は同じなのですから。モーブ、ありがとう。それなら一緒に探してくれる？みんなが喜ぶことを。無論です、ベイル様。たくさんお礼を言ってもらえたわ。喜んでくれてよかった。町で人助けを始めて幾日か経ちましたが、日に日に感謝の声が聞こえるようになりました。私たちの気持ちが少しずつ町の人たちに伝わったならいいな。仕返しをされるかもしれないなどと俺は考えすぎだったのでしょうか。だから言ったでしょ、この町はいい人ばっかりだって。そうですね。ベイル様と共に温かく迎えられ、俺は感無量です。ねえモーブ、マロンともこうやって楽しく街を歩ける未来があったのかな。ベイル様、わかりません。しかしマロンはきっとこちら側でも人々に愛されるいい騎士になったと思います。うん、私もそう思う。今の私がこうやってモーブと一緒に罪を償えるのはマロンのおかげ。感謝してもしきれないよ。ベイル様に褒められてマロンもきっと喜んでいると思います。一生懸命に生きて大勢の人を救いましょう。マロンのためにも。そうね、私たちは罪を犯してしまった。これは一生消えない罪だと思うけど、これからたくさん正しいことができる。モーブ、これからも私に手を貸してね。もちろんです。騎士として恐れながら
友達として、これからもベイル様と共に。